注意、この動画は1000人突破する前に作った動画です。それとゲームの撮影はキャプチャーボードを持ってないので、スイッチの録画機能で撮影しました。なので違和感が半端ないかもしれませんが、ご了承ください。それとキャバン劇とは全く別物と思ってみてください。それではゆっくりしていってね。こんにちは。もしかしたらこんばんは、ペパロニアペペロンチーノです。誰や？バカなウプ主がすまんな。ゆっくりマリサだぜ。今回は突然ですが、スプラ実況をやってみます。これはきっと登録者1000人記念でしょう。あとスプラ3を遊ぶ前にやっておきたかったんで。さて、始まりました。ガチアサリ。実況は生こと、星の目でお送りしても、なんか来た。いいんでしたっけ？いやしろよ。レディー。まずは適当に攻めに行ってみましょうか。マジゴーはどうした？無限の彼方に飛んでいきました。どこだよ。実際は録画の範囲外だっただけです。あの写真撮るボタンで撮ったものを繋げてるだけですから。さて塗っていきましょう。おい、さっきのは。忘れることができてないです。毎日11秒からデスしてたぞ。突然こんな実況をやった理由は、何に気晴らしです。実際 YouTube を始める前、スクラッチっていうプログラミングサイトで活動してました。そこでマイクラ実況を上げていましたが、静止画実況なので、クオリティはいまいちでした。そこで YouTube でクオリティがそこそこある実況を作ってみたかった。まあそんな理由です。なんかめっちゃ責められてました。うちは何をやってたんだ？確か、5年知らんかった。言ってた。相手は嬉しい。早いところアサリを作って攻めに行きたいところですね。でもアサリが全然周りにないんだな。とりあえず、ゴム投げてみる。アサリが出てきた。たくさんもアサリ作っちゃってるな。あ、ゴム。危なかったな。ガチアサ持ちの敵さん逃げた。さすがにここまで追い込めば。あ。気を取り直してやっていく。味方さんに落ちしちゃってますね。とっととあれを止めに行こう。今のゴムは無駄だったぞ。あ、敵さん、上行っちゃうよ。何回たぞい。おっと、ここでバリアが破られてしまう。けど味方さんがどうにか抑えてくれたみたいだよ。通過で2つ入れられたけど。アサリ作れそうだ。あと1個か。左に敵さんがいたね。もう後ろ来てるぞ。オッケー、倒せた。味方さんガチアサ作れたみたいですね。油断してた。戦いの状況はぼちぼち。とりあえず倒して。ヘッドパックいるぞ。よいしょ。味方さんカバーナイス。あれ、どうしてリッチ付近にいる？多分やられてたんだと思う。どうしても戦いの方に集中するから、たまに撮影忘れてしまうんだよね。残り時間2分を切ったか。敵さんアサリ2つも作っちゃってる。何逃がしてるんだよ。大丈夫、すぐに倒せるから。今の行動もなんか怪しかったぞ。というかめっちゃ攻められてる。とりあえず逃がさんぞ。なんとか止めれたみたいだね。なかなか相手のゴールに手が出せてないな。あの敵倒せそうかな。よし。アサリも回収してと。やばい、ガイドなんかに狙われてる。あざ、キャッチ間に合わなかったか。試合時間残り1分を切りました。しかし緑チームは未だにカウントを進められてない状況。逆転のチャンスはあるのでしょうか。そこの敵さんなんとかして倒したい。この高台の裏に行ったかな。あーそこか。ゴム危ない危ない。味方さんガチアサ作ってくれたな。あー、でも倒されちゃったみたいですよ。避けるのがうまいなー。何、お前のエイムが悪いだけだと思うんだが。そういえば1000人記念とか言ってたけど、他に企画はないのか、とか思うでしょ。質問コーナーとか、前奏入りのメンツで王様ゲームとかあると思うんだけどなー。それが最初に思いついたんだけどね。でも質問コーナーに関しては、もうしばらく待とうかなーって思った。今の状況だと、集まりそうな質問が動画にするには少ないかなーって思った。王様ゲームは物語の状況が落ち着いたら作ろうかなって考えてる。まあそんなところ。おい、ウプ主。え、どうかしたの？なんで動画途中からなくなってるんだよ。あーこれね、なぜかない。なんで？最初はあったはずなんだけどなー。多分あれは負けてたはず。そうだったのかよ。まあ、仕方ない。次の試合、やっていきますか。遅れてすいません。あ、霊夢。やっと来たのか。まだ始まってない。もうとっくに1試合終わってるぞ。なんで今に試合目始まったぞ。じゃあ挨拶するわよ。皆さんこんにちは。誰か私の名前を知らない。頭の病院行こうか。あ、思い出した。皆さんこんにちは。
ビッグリマリサだぜ。頭の病院行こうか。気づいたらやられてたな。気づいてよん。なんかうざい。味方さんがアーマーを張ってくれたから攻めてもいいんじゃないかしら。よし、じゃあこのまま突っ込もうか。あー、ガチ朝のカバーに行けばよかったかなー。あ、こっちに来た。このまま前線の敵を倒しに行ってみるか。あそこに一人いる。ガッチつまりか。かられなかったけど倒せなかったな。お、でもいい感じに倒せた。おっとここでガチ当たりが決まる。敵は一人だから今のうちに入れちゃいなさい。味方さんナイスだまいね。ここでガンガンやられますね。当たりないから敵を倒しに行ってみる。あ、そこは危ないんじゃね。わか、でも29までカウント進んだからいいじゃない。まだ試合時間半分も経ってないから、マッチアウトも近いところですね。ああ、待て。全然当たらない。左上に敵さんいるぞ。わわ、一旦飛行。とりあえずあの敵さんにはボムを投げて。オッケー。敵さんゴールの方に向かったんじゃないか。この時の僕は見逃してたようです。これを見逃すか。なんで見逃してたんだろう。あざ、一撃隊が追いかけてれば、もしかしたら止めれたかもしれませんでしたね。今みたいな変な動きは何なんだ。操作が荒れただけ。とりあえずバニアは戻ったわね。ガチ朝切れそう。危ない危ない。あと一つ。ところボム投げられたぞ。普通に危なかった。よし。ボムに突っ込むところだった。思いっきりやられてたじゃないか。え、そうでした。なんか味方さんにアサリを託された。敵さんも来ちゃってる。さてー、どうやって乗っていこうか。とりあえず着地。まあ当たらないか。ナイス玉を投げてもらった隙に乗っていこうか。あ、でも敵さんがやってきたな。倒せたし、今がチャンスね。何やってんだ。めっちゃバカでした。まあ入ったし、結果オーライだよ。うわ、ちょっと危なかった。やばいエイムズが合ってる。と思ったらまぐれで当たってくれた。当たりたくさんあるわね。この後もう一発埋められそうね。でも敵さんがいるなぁ。今のはそのまま突っ込んでもよかったかも。いや、倒せたとしても他の敵がいたぞ。ここでマヤンバー勝負が始まりました。そこまで逃げられたら当たらないよな。でもここまで追い込めば。よし。さっきのガチ朝を置いてきたわよ。早く取りに行かないと。そこのハイドラ倒せるか。いいね。でもガチ朝消えちゃったな。おっと危ない。またガチ朝作れる感じかな。作れた。けど敵さんに狙われてる。今のいい感じですね。味方さんが倒してくれたみたいね。このまま攻めていいんじゃないか。あ、でも、うわぁ、やっぱりさぁ。残り1分を切りましたね。敵さん全員行ってるな。このまま攻められるかもしれないな。あぁ、この雨暮らしは。さらにジェットパック。まずいて、当たり入れられた。とりあえずリードされませんように。でもどんどん入れてきますね。あら、でもここで止まったかしら。なんか一人奥にガチ朝持って待機してる人がいるな。そういえば、私たちの具体的な説明がなかったわね。そういえばそうだった。このミスクリ実況の霊夢マリサのキャラ設定は、あの茶番劇とは別なんです。舞台裏にいるからちょっと出てきてもらおうか。なんか私が実況の方に出ても大丈夫なの。うつむしが、私のドッペルゲンガー。いや全然違うだろ。まあこのように別人です。じゃあ霊夢、戻っていいよ。わかった。お前じゃないだろ。皆さんもう試合終了ですよ。まったく。実況喋ってるみたいにも何やられてるねん。今度は結果発表もありますね。まあなんとか勝てました。さて、何キルしたかな。おいさっきのは何だったんだよ。忘れましょう。しっかりと目に焼き付いたんだが。とりあえずチームの中ではトップだけど、相手のハイドラが圧倒的ね。スパクリ使ってる時はハイドラ嫌い。お風呂よりも。次勝てたらええか。まあなんか同じルールを3試合も実況するのはやめて。続いてガチヤブラー、ガチヤブラー。ガチヤブラーは美味しいですか。マジでこいつなんなんだよ。もやし大好きエイトくん。変人であり、元プロのなんだよ。マジかよ。今のは茶番劇のネタバレにもなるので隠しました。タイトルは隠す気全くないですけどね。別にいやん。よくないわ。まあこのエイト君は茶番劇から設定を多分変えずにここに連れてきました。そういえば僕の茶番劇は今どんな感じですか。聞く、ここ最近呼ばれてないんですが。あ、あれはねー。無限の彼方に飛んでいきました。わかりやすい嘘をつかれたな。
ないと言ってます。ごめんなさいごめんなさい。お願いだから家族には手を出さないでください。前に何かあったのか。理由を聞きましょうか。じゃあ言うよ。担任の日が悪いからです。それじゃあ右の観客現場を見渡されてから見せましょうか。何してるんだ。僕らはもともと右と転換で変えないんだよ。じゃあ指つけてあげますよ。何これ。どうなってんだよそれ。じゃあ遠慮なく全身の骨折られてるよな。早いくだろ。あーうつ虫まだ若かったのに。確か今年で789歳だったわね。鎌倉時代から言ってたのかよ。教授の方もびっくりだわ。いやだれ。というか実況者言っちゃったじゃないか。その原因はこの悟り先行よ。何の関連もないんだが。これはエイトが原因だろ。なんかかの断面変わってる。うつ虫一回転生したのかな。まあ今回は毒虫があったので代わりに実況の主役になりますね。なぜかすごい負けてますね。この喋り方はのんきにしか聞こえない。とりあえず頑張って進めようとしている感じですね。ゴムを投げていますがなかなか当たらない。というかさっきのは変なところに飛んでいきましたね。ここで敵さんが来ていることが欲しい。とりあえず飛んだ置けたみたいだな。完全に効いたわね。しかしここでノバグラが来てしまう。ここが敵さんに逃がしてくれました。お、もうそろそろでカウントリードできるな。さあ、耐えるのでしょうか。さすがに2方向からの攻撃は厳しかった。あと4カウントだったわね。試合時間はあと半分。なんとかして勝つことはできるのでしょうか。さっきの行動は普通にバカでしたね。うつ虫は何をやってたんだか。ここで様子見でしょうか。よく見たら相手さん推しじゃないの。この隙に攻めることはできるのでしょうか。おっと、敵陣地の方に向かった。隠れて隙をついて倒すつもりだろうか。ここで一気にね。ムーンの敵さんいますが、敵さんが倒していく。また相手さん落ち、今がチャンスだな。でもヤグラ取られた。あ、でも奪い返してくれたわね。ヤグラの方に向かわず何しようとしてるんだ。あ、これはリッキルで相手の足止めを狙ってるんですね。もうすぐカウントリードできそうよ。一旦下がりましたね。これは味方さんの方に向かった方が良かったんじゃなかったんでしょうか。あら、止まっちゃったわね。ああ、惜しかったな。でもここで3落ち。なんとかなるか。おっとこれは。さあ。あとはリードされないようにするだけだな。まだ少し時間はあります。ノックアウトを狙いたいところですね。前線の敵さんを倒しに行くのかしら。スピナーは厄介だから早めに倒しておきたいわね。その前にノバを倒しましたね。スピナーは高台に行ったな。お、いい感じです。まさかあの敵さんも。あ、かられちゃったな。でもこの時間でヤグラを進めてるなら勝てるわね。おっとここでヤグラは奪われちゃいましたが、なんとかなりますよね。味方さんに落ちしちゃってるけど大丈夫か。残り10秒。味方さん、頑張ってくれ。これは延長戦があるわね。ここで食い止めなかったらショックだぜ。わわ、おっぱい。でも味方さんが倒してくれたぜ。サイクルさんの一です。よかったです。勝ちましたね。ああ、ほんと味方さんナイスだったんだぜ。ハロー。あれ、死んだんじゃなかったの？無限の彼方から復活してきました。マジでそれどこだよ。とりあえず腕前はキープできたね。この調子で S に行こうか。はい、ということで今回のスプラ実況、いかがでしたか？これ次回は前夜祭の実況しようと思う。まあ編集してて思ったけど3試合は少し長かったよ。けど作ってて楽しかったかも。けど茶番劇の方を優先するから、好評であればまた続けようと思うよ。それじゃあまた次回。ご視聴ありがとうございました。